はようございます。今日は RV パークロランからの出発になります。いやー、目の前に白鳥大橋迫ってますが、今日はあれを渡っていきますよ。はい、そしたらですね、白鳥大橋渡っていきます。いやー、すごいですね、こんな大きな橋が。まるで高速道路の入り口みたいですね、なんだか。いやー、これをね、昨日は眺めながら休憩して車中泊したわけですけども、また実際に走ってみたら走ってみたで良さがまた全然違いますね。この後、有珠山ロープウェイの方に目指して走っていきたいと思います。今日は有珠山ロープウェイで上に登って絶景を楽しんだ後に洞爺湖の方に向かいます。それで洞爺湖を観光した後は、実は皆さん、今日は函館まで戻ります。そして今夜、実は船を予約してあるんですよね。なのでとうとう今夜北海道を出ます。いやー、長かった北海道一周旅も今日で終わりですね。まあ、実際は終わりというよりかは、北海道の地を出るという感じで、東北を縦断して戻っていかなくちゃいけないので、まだ終わりではないんですけども、まあ、残り少ない旅、楽しんでいきましょう。
はい、そしたらですね、有珠山ロープウェイ行ってきましたけど、いやー、雲海がすごかったですね。なんか日曜日は天気があんまり良くないって聞いてたんで期待はしてなかったんですけど、いやー、朝早く来た甲斐がありました。いやー、とても良かったですね。はい、そしたらですね、次は洞爺湖の方に向かって走っているんですけども、もう目の前洞爺湖ですね。それで洞爺湖でおよそ 400m 先左方向です。はい、遊覧船に乗りたいと思います。では行きましょう。はい、右側は洞爺湖なんですけども、すごいいい景色ですね。いやー、なんか洞爺湖ってこんなにいいとこだったんですね。自分は北海道 3,4 回ぐらい来てるんですけど、洞爺湖は初めてなんですよね、観光すること自体は。いやー、なんかすごいいいですね、場所。
きましたけど、とても良かったですね。そして帰りですよ、遊覧船から降りた後、ものすごい人ですよね、本当に。いやー、今日は早めに遊覧船に乗れてとっても良かったですね。今日は日曜日なんですよね、よくよく考えたら。いやー、すごいっすよ、お客さんの数が。はい、そしたらですね、洞爺湖の飲むヨーグルト買ってみたんで飲んでみたいと思います。はい、ではいただきます。めちゃくちゃ濃厚ですね。これはもう飲むヨーグルトというよりヨーグルトそのものだ、これは。美味しい。はい、そしたらですね、サイロ展望台行ってきました。で、サイロ展望台でちょっとお昼食べようと思ったんですけど、今日は日曜日っていうのもあって、今日はなんか貸し切り営業だったのでご飯が食べられませんでした。なので今日はこの後函館の方に走っていくんですけども、函館の前に大沼国定公園があるので大沼公園に寄りたいと思います。そこでお昼を食べたいと思います。では行きましょう。はい、そしたらですね、大沼国定公園まであと4分のところに着けます。と言ってももうほぼほぼ到着に近いですね。この線路を越えたらもう近いですよ。ここはちょっと道がね複雑なんでね、ちょっと気をつけないといけないですね。両サイドも大沼なんですよね。なんでもう着いたようなもんですね。そして今日は日曜日なんで案内所いっぱいいますね、お客さんが。では観光していきましょう。
はい、そしたらですね、道の駅七色七重まで走ってきました。いやー、ここあれですね、北海道について一番最初の車中泊した場所ですね。はい、そしたらですね、この後は函館にある立町岬というところを目指して走っていきたいと思います。この函館の巴大橋なんですけども、これ函館に来た時も通ったんですよね。多分動画にはなってないと思うんですけども、この橋を渡って赤レンガ倉庫街の近くの駐車場ですね、そこまで行ってそこに車を止めたって感じですよね。いやー、何日ぶりですかね、こっちに戻ってくるのは。路面電車が止まってましたね、駅に。こっちも赤信号でちょうど止まりましたね。はい、そしたら立町岬の到着です。向こうは混んでそうなんで、こっちの駐車場に止めます。はい、そしたらですね、また焼き鳥弁当買ってきたので、フェリーの待ち時間の間に食べちゃいましょう。もうフェリーの乗り場に着いているんですけども、まだ2時間ぐらいあるので、ここで待っていたいと思います。はい、そしたらですね、本州に戻ってきました。いやー、久しぶりの本州の地ですね。いやー、本当に久しぶりで、なんだか感激しちゃいますけど、でもまだ旅は終わってませんよ。これから東北を縦断していきます、はい、そしたらですね、今日なんですけども、12時なんですよね、着いたのが。なんでこのまんま走り続けてもどこも観光できませんので、とりあえず青森市内の快活クラブで少し時間を潰したいと思います。